今日は最近購入したアイテムを紹介したいと思います。今日はじゃん、マルチファンクショナルミラーウィズビルトインライトというふうに書いてありますけども、いわゆる女優ミラーと呼ばれているライトのついた鏡なんですけども、室内でこうちょっと壁の方向かってメイクしているので、メイクして外に出たらなんじゃこりゃみたいなメイクになったりっていうことないですか？こう色味というか、あとまあそのファンデーションのつき具合とかっていうのが部屋で見た状態とやっぱり全然違うっていうことがよくあって、なんかライト買おうかなとか思ったりもしてたんですけど、今回結構安く購入することができたので、ちょっとどんなアイテムなのかっていうのを、今開けてですね、もうやっちゃったんだけど、この土台に本体をガチャッとこう今差し込みました。取ればよかった。なんかもう取り方がわかんない。こんな感じになってます。で、開けてみますね。ここに電源のスイッチマークみたいなのがついてます。こう倍率が違うミラーがあって、まあ三面鏡みたいな形にもなっててっていうものですね。あと付属品でこういった丸い鏡もついてました。通常の鏡の部分と2倍と5倍と10倍でここについてるので、おそらくこのミラーのこういうとこにつけて、こういった感じで多分使う感じですかね。すっごい拡大される。見えたらいけないものまで見える。で、電源は USB 充電がついてます。これは充電はどこにあるの、あ、すごい、これ回る。ほら、縦にもできる。縦すごいね、回転する。これ回転するようになってる、こういう風に。で、肝心の電源が見て、話また飛ぶけど、ここに受け皿みたいになって、多分アクセサリーとかそういったものを入れられるように便利な感じになってます。この裏に電池を入れるようにもなってるので、電池でもいける感じですね。ただどのぐらい電池が必要かっていうのが、まあ、メイクする時間だけなのでそうでもないのかな。いや、ほんでどこ、説明書を初めて読みたいと思います。あ、ちゃんとこのクロスも、掃除用のクロスもついてます。お、とてもシンプルな説明書がここにありました。一枚もの書いてるのは、さっきの私のこう受け皿のところと本体を差し込んでくださいと書いてあって、裏に電池を入れてくださいということが書いてあって、ここに USB のところありますって書いてあるけど、裏面にちょっと見てみるね、もう一回。あ、ここ見える、ここ、わからんかった。ここに挿してみます。まあ、電池なしでこの線がつないでおける環境だったら電池じゃなくて、まあ、これやっとくのが便利かなと思うけどね。このように接続できました。じゃあスイッチを入れてみたいと思います。押すね。ついた？見える？裏から見るとこんな感じ。あ、すごい、めっちゃ見える。見て、女優ミラー照らされてますけど、めっちゃ見える。見たくないとこまでめっちゃ見える。すごい、裏から海とか奥になってますけど、表はもうこのこういう感じで、わかるかな、光ってるの、ちょっとわかる、この周りがね光ってます。すごい、すごい。カードもついてるんですけども、すごいなと思ったのが、私この真ん中にある加湿器も2台持ってて、ターゲットなんでしょうね、私ぐらいの年齢の人、この加湿器とこのミラーをまんまと買っております。ということで今日は女優ミラーを紹介しました。
私は、Amazon で2800円ぐらいで購入することができました。概要欄の方にリンクも貼っておきますので、興味のある方は見てみてください。じゃあ、またねー。